やあ、待っていたよ。エステル君とヨシア君だね。あ、はい。はじめまして、工房長さん。お忙しいところを失礼します。いやいや、気にしないでくれたまえ。遊撃士協会には、特にカシウスさんにはお世話になっているからね。そのお子さんたちとなれば歓迎しないわけにはいかないさ。え、工房長さんって父さんの知り合いなの？知り合いというか、カシウスさんは大の恩人だよ。この中央工房は大陸で最もオーブメント技術が進んでいる場所といっても過言じゃない。当然その技術をめぐっていろいろとトラブルが絶えなくてね。どうしても対応に困った時はロレント支部に連絡して彼に来ていただいていたんだ。そうだったんだ。道理でいつも出張が多かったわけだね。その恩人のお子さんたちがわざわざ訪ねてきてくれたんだ。喜んで相談に乗らせてもらうよ。ありがとう、工房長さん。少し話は長くなりますが、なるほど、そんなことがあったのか。そのオーブメントを拝見しても構わないかね？うん、もちろんよ。確かに得体の知れない代物だ。明らかに最近作られたものだが、どこにもキャリバーが刻まれていない。キャリバー？オーブメントのフレームに刻まれている形式番号ですか？うん、その通りだ。オーブメントにはほぼ例外なく、いつどこで作られたのかを表す形式番号が刻まれている。これはリベールだけでなく他の大陸諸国でも事情は同じでね。50年前にオーブメントが発明された時からの伝統なのだよ。へえ、そうだったんだ。あ、ほんとだ。確かに番号が刻まれてるわ。はあ、今まで気づかなかったのかい？うっさいわね。でもキャリバーがないのってそんなに不自然なことなんだ。動力技術者にとってナンバリングをすることは常識とも言えることだからね。試作品だとしてもそれは同じ。となると何か後ろ暗い目的で作られた可能性が高いかもしれない。後ろ暗い目的？まあ、はっきりとしたことは内部を調べないとわからないが。どうしたんですか？参ったな。調整用の蓋が見当たらない。よく見たら継ぎ目もないし、どうやって組み立てたんだろう。このままだと中を調べるのすら難しそうだな。そんな。だったら外側のフレームを切断すればいいんじゃない？まあ確かにそうするのが手っ取り早いかもしれないが、でもカシウスさん宛に届いたものを勝手に傷つけるのはちょっと気が引けるな。そっか。例の博士にだったら任せられると思うんだけど。あ、同封されていたメモの。確かにその博士だったら任せちゃってもいいかもね。ん？実はそのオーブメントと一緒にこんなメモが入ってたんだけど。R 博士に調査を依頼。その R 博士という方に心当たりはありませんか？心当たりがあるも何も、頭文字が R でカシウスさんの知り合いと言ったらラッセル博士に間違いないだろう。やっぱりそうですか。ラッセル博士っていうか、ヨシアの知り合いなの？いや、面識はないけどね。オーブメント技術をリベールにもたらした人物として有名なんだ。
おお、よく知っているね。オーブメントを発明したのはエプスタイン博士という人だが、ラッセル博士はそのエプスタイン博士の直弟子の一人に当たるんだ。40年前、彼が持ち帰ったオーブメント技術のおかげで、リベールは技術先進国となった。いわばリベールにおける動力革命の父と言えるだろう。そんなすごい人がいるんだ。父さんてばつくづく意外な人脈を持ってるわね。しかし、そのオーブメントを博士に任せるのは少し心配だな。どんなことになってしまうやら。え？なんというか、良くも悪くも天才肌の人でね。一度研究心に火がつくと、いろいろなことを起こしてくれるんだ。そうだ、初めて動力飛行船を開発した時も。なんか遠い目してる。いろいろとあったみたいだね。これは失礼。まあ確かに博士ならそのオーブメントの正体を必ずや突き止めてくれるだろう。紹介するから相談してみるといい。ありがとう、工房長さん。どちらに行けば博士にお会いできますか？そうだな、ちょっと待ってくれたまえ。もしもし。ああ、ちょうどよかった。実は君のことを探していてね。すまないが、こちらに来てもらえないかな。うん、待っているよ。ひょっとしてそのラッセル博士を呼んだの？いやいや、とんでもない。実はラッセル博士は町に個人工房を持っていてね、最新式の設備が揃っているから普段はそちらで研究をしてるんだ。へえ、さすが天才博士って感じ。それじゃあ今呼んだのは？うん、そのラッセル博士のお孫さんがここで働いているんだ。その子に君たちのことを案内してもらおうと思ってね。その子？失礼します。あ、君は？あれれ、エステルさん、ヨシュアさん。なんだなんだ、ひょっとして顔見知りかね？うん、知り合ったばかりだけどね。それじゃあ彼女が博士のお孫さんなんですね。ん？その通りだ。ティータ君、こちらのエステレ君たちが博士に相談があるそうなんだ。家まで案内してもらえるかね？おじいちゃんに。あ、はい、わかりました。よろしく頼んだよ。そうそう、何かわかったら私にも教えてくれると嬉しいな。技術者の端くれとして非常に興味をそそられるからね。それでは失礼します。いやー、ティータちゃんが来るとは思わなかったわ。しかも有名な博士のお孫さんだったなんてね。道理でオーブメントの扱いにも慣れているわけだ。そんなことないですよ。おじいちゃんはともかく、私はただの見習いですから。あ、そういえばおじいちゃんに相談って遊撃士のお仕事と関係が？ま、半々ってところかな。これがまた複雑怪奇な事情でね。詳しい話はおじいさんに会った時にさせてもらうよ。あ、はい、わかりました。私の家は町エスカレーターを降りてまっすぐそこで西に。わかったわ。それじゃ。
あら、ラッセル博士の研究所なら。また行き、どうして博士の家に行くと。誰でもわかるわよ、博士のお孫さんと一緒なんだから。私は報告する手間が省けていいんだけど。博士はお忙しい方だから。じゃあティータ、どうぞ二人をよろしくね。あ、はい、わかりました。ここが私の家です。ラッセル博士はどこにいらっしゃるのかな。おじいちゃんなら工房の方にいると思います。その扉の向こう側です。それじゃあ早速挨拶させてもらいますか。ここをこうしてこうすれば、うわあ、うわあ、あ、その人ね。はじめまして。私、遊撃士協会のエステル・ブライトって言います。実は博士に相談したいことが。あり？できた！やったわい！ついに完成したぞ！さすがわし！すごいぞわし！こいつは早速テストせねばなるまいて。おお！なるほど、さすが天才って感じだね。そういう問題じゃないと思うんですけど。面目ないです。おじいちゃん、あのね、このお姉ちゃんたちが相談したいことがあって。おほほ、ティータ、いいところに戻ってきたな。今からテストをするからデータ収集を手伝ってくれ。でも、あのね、今度の発明は生体感知器を無効にするオーブメントじゃ。特殊な動力場を発生してスキャンをごまかすわけじゃな。本当、賭けになしの新発明じゃ。ほれほれ、いいから起動テストの手伝いをせ。しばらくかかりそうだね。ほれ、そこの黒髪の。え、僕のことですか。他に誰がおる。2階の本棚から動力場における赤緑地というノートを持ってくるんじゃ。ほれほれ、とっとと急がんか。はい、わかりました。ちょっとヨシュア。ほれ、そこの触覚みたいな髪下の。触覚。あ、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 ですって。
とらんでコーヒーでも入れてこんか。なんで私が。ちなみにわしはブラックじゃ。泥のように濃いやつを頼むぞ。聞いてないし。あ、もう。さすが早い。あれ？そういえばエステルさんたちは？誰じゃそれ。おお。そういえば見覚えのない若い女子どもがいたが、はてマードックのやつがよこした新人かの。すまんすまん。すっかりお前さんたちを中央工房の新人かと思ってな。いつものノリでこき使ってしまったんじゃ。ったく笑い事じゃないわよ。コーヒーだけじゃなくて散々手伝いをさせてさ。まあまあ貴重な経験をさせてもらったと思えばいいじゃない。新型オーブメントの起動実験なんてめったにあるもんじゃないんだし。はあ、お前さんなかなか分かっておるようじゃの。どうじゃ遊撃士なんぞやめて動力学者への道を進んでみんか。もうおじいちゃんたらごめんなさい。エステルさん、ヨシュアさん、なんだか私も実験に夢中になっちゃって。リータちゃんが謝る必要はないんだからね。はあ、動力革命の父とか言うからどんなすごい人かと思ったけど、ここまでお調子者のじいさんとは思わなかったわ。え、そう褒めるでない。しかしまさかカシウスの子供たちが訪ねてくるとはの。わしの方もびっくり。やっぱり博士って父さんの知り合いだったんだ。うん、結構前からのな。あやつが軍にいた頃からじゃから20年以上の付き合いになるか。私もカシウスさんと会ったことがありますよ。おひげの立派なおじさんですよね。立派というかうさんくさいというか。でもそういうことならあれを預けても良さそうね。そうだね、問題ないと思うよ。なんじゃ、なんかあるのか。そういえばお前さんたち、わしに相談があるそうじゃな。うん、実はね。これは興味深いの。キャリバーがないのもそうだが、継ぎ目の類が見当たらん。しかもこのフレームは。な、何してんの？特殊合金製のカッター。やはり。ほれ、見てみるがいい。あれ、傷一つついてない。どうやらこのフレームはわしが知っているどんな金属よりも硬い素材でできているようじ。切断して中を調べるのはかなり難しいかもしれんな。そんなにとんでもない代物なんだ。切断するのが難しいとなると困ったことになりましたね。まあフレームの切断は時間をかければできるじゃろう。しかしその前に測定装置にかけてみるべきかもしれん。測定？さっきの実験でも使ったあの大きな装置のことですよ。動力波の動きをリアルタイムに測定するための装置なんです。よくわかんないけど、その装置を使うとどうなるわけ？
簡単に言うと、このオーブメントがどんな働きをするのかが、もっとも動力波の動きだけではあくまで推定の範囲内にとどまるがな。それでも重要な手がかりは得られる可能性が高そうですね。それじゃ早速。でもおじいちゃん、そろそろご飯の時間だよ。エステルさんたちもよかったら食べてってください。あんまり自信はないですけど。あ、それじゃ遠慮なく。よかったら僕たちも手伝うよ。よし、それじゃこうしよう。食事の支度が済むまでわしの方はちょっとだけ。この二人、血は争えないってやつだね。腹も膨れたことじゃし、早速始めるとしようかの。それではエステル、例のオーブメントを台の上。これでいいの？ご苦労。ティータや、そちらの用意はどうじゃ？バッチリだよ。よろしい。それでは、黒の動力器の動力波測定実験を開始する。黒のオーブメント？なんか、まんまのネーミングね。シンプルイズベストじゃ。とりあえず名前がないのは不便じゃからの。ドキドキワクワク。ああ、この子はこの子ですっかりやる気満々だし。あ、ティヒヒ。よし、それでは始めるぞ。ティータ、装置の起動を頼む。出力を 45% に固定。各種測定器のスタンバイ開始。了解。各種測定器準備完了だよ。さて、ここからが本番じゃ。入出力が見当たらない以上、中の結晶回路に動力波をぶつけて反応を探るしかないわけじゃが、そこでこの測定装置の進化が発揮されるというわけじゃ。ノリノリね。ポチッとな。へえ、いかにもそれっぽい光ね。なるほど、ああやって結晶回路に負荷をかけるのか。よしよし。ティータや、測定器の反応はどうじゃ？なんだか変かも。なん？タコメーターの針がブルブル震えちゃって、あ、くるくる回り始めたよ。なんじゃと？キャン！なんじゃこれは。よっしゃ、これ、あの時の黒い光。なんじゃと？これにて実験終了じゃ。あ、
元に戻った。ケーキの方はダメじゃ、何も記録しておらん。ということは生きていたのは黒の動力器が乗った本体のみ、あとは根こそぎということか。よかった、実験を中止したみたいだね。あ、ヨシュア、外の様子はどうなの？うん、照明は元通りになったみたいだ。まだ騒ぎは収まっていないけどね。そっか。でも一体全体何が起こっちゃったってわけ？そうじゃな、あえて表現するならば動力停止現象というべきか。動力停止現象。オーブメント内を走る動力が働かなくなったということですね。やっぱりその黒の動力器が原因なのかな。間違いあるまい。しかしこれほど広範囲のオーブメントを停止させるとは、こいつは予想以上の代物じゃぞ。お、面白い、すこぶる面白いわい。面白がってる場合じゃないと思うんですけど。博士！わあ、マドック、いいところに来たじゃないか。いいところじゃありません。毎回毎回新発明のたびにとんでもない騒ぎを起こして、街中の照明を消すなんて、今度は何をやったんですか？しっけえな、今回はわしは無関係じゃぞ。そこに置いてある黒の動力器の仕業じゃ。それは例の。なるほど、それが原因ならこの異常事態もうなずける。だからといってあんたが無関係ということがあるか。ちバレたか。なんかやたらと息が合ってるわね。いつもこんな感じなんだ。あう、恥ずかしながら。いやー、昨日は大変な一日だったわね。この街自体もびっくりしたけど、あんな事件が起こっちゃうなんて。そうだね。それにしても黒のオーブメントか。想像していた以上に大変な品物だったみたいだね。うん、実験には失敗しちゃったけど、博士どうするつもりなのかな。おはようございます、エステルさん、ヨシオさん。あ、おはよう、ティータちゃん。おはよう。昨日は大変だったね。そうですね。エステルさんたちはよく眠れましたか？うん、バッチリよ。そういえば、博士はもう起きてるの？あ、おじいちゃん、朝早くに中央高校に行っちゃったんです。絶対に黒の動力器の秘密を突き止めてやるわって。はぁ、あれだけ工房長さんに釘を刺されたのに、まだ懲りてなかったんだ。僕たちが持ち込んだ品物を調べてくれるのはありがたいけど、ちょっと申し訳ないな。気にしないでください、おじいちゃん、自分が調べたくて調べているだけなんですから。そうだ、朝ごはん食べたら私も中央工房に行きますけど、エステルさんたちはどうします？もち、付き合うに決まってるわ。あのオーブメントの正体も知りたいし。そうだね、何か手伝えるといいんだけど。はあ、だったら一緒にお出かけですね。あ、いけない、スープをかけたままだった。すぐに朝ごはんできますから、もうちょっと待っててください。
お持ち帰りにできないかしら。エステル、おじさんっぽいよ。さてと、おいしい朝食もごちそうになっちゃったし、中央工房に行くとしますか。その前にできれば一度ギルドに寄った方がいいかもね。念のため昨日の一件について。あ、ねえティータちゃん、ちょっと。はい。何か依頼を達成したら。おはよう。昨日は大変だったわね。早速報告を聞かせてもらおうかしら。相変わらず単刀直入ね。大体の状況は工房長から聞いているけど、実際に現場にいた人間の説明も聞いておきたいから。はい、それでは。なるほど、さすがカシウスさんのところに匿名で届いただけあって、まっとうな品ではなかったわね。ギルドとしても気になるから、このまま博士に協力するといいわ。うん、そのつもりよ。何か分かったら報告します。また失敗か。おじいちゃん、お手伝いに来たよ。おお、ティータ。おや、お前さんたちも来たのか。やっぱり気になっちゃって。で、一体何してるの？見ての通り、工作機械を使って黒の動力機のフレームを切断しようとしているんじゃが、これがなかなかうまくいかなくてな。どういうことですか？百聞は一見にしかずじゃ。ポチッとな。お、なにこれ。工作用の丸ノコです。特殊合金製で、大抵のものは切断できちゃうんですけど。へー、これなら。小規模だけど、昨日と同じ現象ですね。どうやらこの黒いやつは監視をしようとするオーグメントの機能を停止させてしまうらしい。単に照明を消すだけにはとどまらなかったみたいじゃな。そうなんだ。でもおじいちゃん、夕べみたいに周りに広がったりしないの？うん、いいことに気づいたな。どうやらこの停止現象は周囲で稼働中のオーグメントに連鎖して広がっていくものらしい。有効範囲はおよそ5アージュ。逆に言ってしまえば、範囲内に稼働中のものがなければそれ以上は広がらんというわけじゃ。なるほど、そんな法則があったんですか。じゃが、それが分かったところで肝心要の機械を止められては中を調べることはできん。これは困ったことになったの。なんとか人間の力で切断することはできないの？気合と根性でとかさ。無茶だよエステル。特殊合金製のカッターでも傷つけられなかっただろう。
火を使えば溶鉱炉に入れて溶かしちゃうとか。そんなことをしたら中もただじゃ済みませんよ。やっぱダメか。いや、いけるかもしれんぞ。え？高温で溶かす方法ですか？いや、そうではない。要は動力、オーブメント機構で作動する機械を使うから問題。工作機械を動力以外で動くようにしてしまい。機械を？そんな方法があるんですか？内燃機関といってな、火を燃やしてエネルギーを生成する仕組みがあるのじゃ。アイディア自体は昔からあるが、動力機関よりも効率が悪くてな。ただ工作機械くらいなら簡単に動かすことができるぞ。そんなものがあるんだ。なるほど、それで火なんですね。でもおじいちゃん、内燃機関のユニットなんて確か中央工房のどこかに研究用のものがあったはずじゃ。おっと、それから燃料って、いや、ガソリンという燃焼力の高いものが必要。溶剤としても使うから割と備蓄があった、なんとかいけそうじゃ。よし、早速工作機械を改造し、私たちも何かティータちゃんみたいに専門的なことは無理だけど、だったらその内燃機関とガソリンを取ってきてくれんか。少々重いが遊撃士の体力ならばなんとか運べるじゃろ。オッケー、任せて。内燃機関とどこに置いてあるんですか？まさかどこにあるのか忘れてしまったんじゃ。忘れた。あっさり言わないでよ。あのエステルさん、多分演算室だったらどこにあるか分かると思います。演算室？5階にある部屋で動力演算機があるんです。中央工房に関する情報が全部。すごいな。ってなわけでよろしく頼むぞ。まったくもう。まあいいや、とりあえずその、ごか、見かけない顔だけど演算室に何か用かい？私はここの技術主任のトランスというものだ。はじめまして、遊撃士協会のものです。実はラッセル博士の頼みで調べ物に来たんだけど。ラッセル博士の、また面倒事じゃないだろうね。またって本当博士信用ないのね。いや、その博士が天才なのは認めるよ。この演算機カペルだって博士が開発したものだしね。でもね、あの人が絡むといつもトラブルが絶えなくてさ。ティータ君は一生懸命で本当にいい子なんだけどね。気持ちはわかるけどね。でも今回はそんなに手間を取らせないと思うわよ。中央工房で保管している備品の場所を探したいんです。あ、そういう話か。その程度だったらすぐに調べられると思うよ。それじゃあせっかくだから検索の仕方を教えておこうか。この円筒の装置が動力演算機カペルだ。今では動力演算機は飛行船の航行制御なんかにも使われるようになったけど、このカペルは現時点で構造物の強度計算からで、まずこのすると動力信号が記憶オーブメントには知りたい情報だと。ここまで最新の嘘でっていうか、まあモードを切り替え、すぐにやりか。
どうやら探し物は見つかった。うわ、魔法の箱みたいね。動力演算機。基本概念を提示したのはラッセル博士の先生であるエプスタイン博士らしいけどね。ただそれをここまで形、あれでもう少しエイドスは二物を与えずですね。ところで内燃機関を管理してるグスタフ整備長って人だけど、その人ってどこにいるの？整備長は飛行場の責任者だから、それとガソリンの方だけど、そこにいるスタッフに頼んだら。内燃機関のユニットはガソリンは地下にあるオーブン。サンキュー。いやいや、何。何？どうしたの？確か保管庫の奥にいくつか。ちょっと問え。こちらフェイ、カルバードさんのガソリン。うん、持ちは。さ、ちょっと待ってて。うわぁ、来た来た。ひょっとしてこれがガソリンなの？送ってくれると。このコンベアシステムは広大な地下工場を。そ、へー、これもラッセル博士の。もともとは製品を運ぶだけの機。あのじい様が改造してから。まあインフラ。それじゃあこのタンク。はい。ああ、何に使う。ガソリンって。よう、飛行船をご利用かい？西回りの定期船ならちょうど出たところだが。ううん、飛行船に乗るわけじゃないわ。グスタフ整備長っていう人に頼みたいことがあるんだけど。なんだ、親父さんに言おうか。親父さんなら今ここにはいないけど。え、出かけてるの？ああ、ここ 2,3 日レイストン要塞に行っているんだ。なんか急に軍用警備艇のメンテナンスの依頼が入ってね。レイストン要塞っていうと。バレリア湖畔にある王国軍最大の軍事基地だよ。サイス地方の北側だね。それじゃあ簡単には戻ってこれなそうね。博士の用事どうしよう。何の用事か知らないけど、そろそろ戻ってくると思うぜ。さっき通信で連絡があったし。あれ、次の定期船がもう来たの？いや、噂をすればってやつさ。
いや、定期船じゃなさそう。ところどころ形状が違うし。あ、確かに中央工房が所有している工房船、定期船と同型なんだけど、いろいろな設備が追加してあってな。大型設備のメンテナンスや製品。へえ、空飛ぶ工房ってやつ。あ、それじゃあの船に整備長さんがの。そういう、早速話を聞いてきたら。うん、それでは。なんだ、嬢ちゃんたちは。あ、このライプニッツ号にはいろんな機材が山のように積まれてる。危ないから近寄らないこったな。実は人を探してて。グスタフ整備長という方がこちらの船にいらっしゃいませんか。なんだよ、俺に用なのか。あ、おじさんが整備長さんだったんだ。なんだ、ラッセル爺さんの用事かよ。しかし内燃機関のユニットか、いいタイミングだったな。え、ちょっと待ってろよ。ひょっとしてこの船に積んであったのかな。うん、そうみたいだね。ほれ、お前から気ぃつけな。おお、確かにずっしりくる。でも持てない重さじゃないかな。へえ、娘っ子のくせになかなか気合い入って気に入ったぜそりゃどう。しかしそれにしても、軍から返してもらった直後にじいさんが持っていくとはな。え、軍からという。いやな、そのサンプルしばらく王国軍に貸して何かの研究に使うとかでな。で、今日になってやっと返してきやがったわけさ。へえ。ん？いや、なんでもないよ。目的の品も手に入ったし。うん、整備長さん。じいさん。どうにか試作品ができたな。あとはテスターが来るのを待つだけだぞ。一応それまでにインソールを調整しとくか。ちょっといい？掲示板を見てきたんだけど。お、やっと来てくれたか。いや、待ちくたびれたよ。僕はティエリ、中央工房の研究員さ。
純友劇師のエステ、ヨシュアです。ああ、こっち。それで、すぐに仕事をお願いしたいんだけど、予定の方は大丈夫かい？うん、問題ないわよ。ご依頼の件は、新型スニーカーのテストということできれば、もう少し詳しく説明。ああ、もちろん。でも、まずその前に。これが新型のスニーカー？ああ、ストレガー社と共同研究中の新製品でね。今回はテストのためにその試作品の靴を履いて各地を回ってほしいんだよ。このテストが済めばあと少しで製品化されるはずさ。なるほど。ってちょい待った。今ストレガー社って言わな。え？ああ。もしかしてこの新型のスニーカーって、うん、ストレガー社の新製品、それをテストしてもらうって。はあ、エイドスよ。こんな素晴らしいお仕事を回してくださったことを感謝します。ねえ君、彼女大丈夫なの？なんかいきなりお祈りとか始めたんだけど。すみません、エステルはスニーカー集めが趣味で、しかもよりによってストレガーの大ファンなんです。おお、じゃあこれがスニーカーマニアってやつだね。初めて見るけど興味深い反応を示すね。エステル、お願いだからそろそろ正気に戻ってよ。嬉しいのはわかるけど、仕事を受けてから喜ぼうよ。その通りね。なんか気合が空回りしそうで怖いな。あくまでテストなんだからね。自然体でお願いするよ。おっだそうです。まあいいや。では仕事内容を確認。今もらった靴を履いて各地を回ればいいんですね。うん、そういうことさ。エルモ温泉にボルフトリデ、セントハイム門なんかに一通り行ってみてほしい。で、もう十分にテストできたと思ったら僕のところに来てくれ。僕はソールやインソール、つまり靴底や中敷きの担当だから、その様子を確かめたいんだ。じゃあ機械を見て報告に来ればいいってことか。よし、それじゃ何はともあれ頼んだよ。履き潰すつもりでテストしてくれよな。任しといて。では失礼します。よし、じゃあちょっと、悪いけどまだちょ靴底が減ってないんだ。そうなん、結構歩いたと。仕方ない。ああすまない。うん、じゃあ、よろしくお願い。それじゃあ履き潰すつもりでテストしてくれよな。
瀬に頼まれたものをまだ届けてないよ。何を頼まれたか。バッチリ書いてあるわ。お、よし、じゃあちょっと悪いけどまだちょっと歩き方が足りないかな。靴底が減ってないんだ。そうな、結構歩いたと思ったんだけどな。仕方ない。ああ、すま、じゃあよろしくお願い。頼まれていたものを持ってきました。おお、戻ってきたか。お疲れ様です。さすがにちょっと重かったかも。ご苦労じゃったの。こちらもちょうど改造が終わったところ。あとは内燃機関を取り付けて。ティータ、早速仕上げに入るぞ。よし、完成じゃ。うわぁ、ずいぶんとごついものがくっ。これが内燃機関のエンジンの。はい、さ、この中でガソリンを燃焼させて、その力で工作機械を動かすんです。これで動力に頼らずに。それでは早速スイッチを入れてみるか。ポチッとな。オーバルエンジンと比べるとかなりの音と振動ですね。それが難点の一つでな。だが予想通り黒のドッは。ドキドキ。すごい火花だね。よし、ひとまず止めるぞ。どのくらいフレームが削れたのか確認してみよう。とんでもない材質ですね。しかし根気よく続ければ、まあ丸の子を何枚も交換する必要はありそうじゃが。こうなったら我慢比べってわけね。博士、ちょっといいですか。おお、無事改造は終わりましたか。当たり前じゃ。わしを誰だと思っておる。でなんじゃ、何か面倒でも起こったか。先ほどエルモの旅館から博士宛に伝言がありましてね。温泉を汲み上げる動力ポンプが故障してしまったらしいんですよ。このままだと営業できないから博士に直しに来てほしいと。かー、なんじゃと。この忙しい時に面倒な。なんだったら代わりの技師でも送りましょうか。いや、40年以上前のポンコツじゃ。最近の機械しか知らん若い連中の手には余るじゃろ。困ったことになったな。あの、おじいちゃん、私が代わりに修理しに行っちゃダメかな。なぬ？ティータ君、前に連れて行ってもらった時整備のお手伝いをしたよね。確かにお前なら任せても良さそうじゃが。
別の意味で心配じゃの。そうですね、街道には魔獣も出ますし。でもでも魔王ばあちゃんが困っているの放っておけないよ。そういうことなら私たちに任せてくれない？街道での安全の確保は遊撃士の義務ですから、責任を持ってティータさんの送り迎えをさせてもらいます。おお、君たちが一緒だったら何の心配もいらないな。うん、せっかくだからお願いするか。あの本当にいいんですか？ほーら、子供が遠慮しないの。よかったら一緒に行こうよ。よろしく頼むぞ。気をつけて行ってくるんだよ。エールも確か温泉。はい、私もおじいちゃんに。それじゃあ早速南口から出る。はい、オッケ戦闘終了、先に進もう。戦闘終了。まだ負けられない。へえ、ここがエルモか。ずいぶん雰囲気のいいとこね。
って何この匂い。あ、お湯に入っている硫黄成分の匂いなんですよ。温泉が湧いているところでは大抵こういう匂いがするらしいね。へえ、なんか卵をいぶした時みたいな匂いね。嫌な匂いじゃないかな。よかった。あ、でもいつもよりちょっと匂いが薄いような。湯気も出ていないみたいだし。ポンプが故障したことと関係があるかもしれないね。早速修理しに行くかい。あ、ポンプ小屋の鍵は旅館にいる魔王ばあちゃんが持っているんです。まずは鍵を借りないと。オッケー、それじゃあ旅館に行きましょう。こんにちは、魔王ばあちゃん。おお、ティーター、よく来てくれたね。ついさっき工房長さんから連絡があったよ。ラッセルのやつ、あんたに修理を押し付けて自分は研究三昧してるんだって。そんなことないよ。おじいちゃんちゃんと来るつもりだったけど、私が無理を言っちゃって、はあ、あんたって子は本当にけなげでいい子だね。でもあんまりあのじじいを甘やかしちゃいけないよ。昔から研究のことしか頭になくて、放っておいたらどこまでも自堕落に過ごすからね。元気なおばあちゃんね。博士の知り合いみたいだね。ん？あんたたちは？あ、おばあちゃん、紹介するね。エステルさんとヨシュアさん。遊撃士協会のブレイサーさんで、私をわざわざ送ってくれたの。あ、こんにちは。よろしくお願いします。へえ、そうだったのかい。わざわざすまなかったね。あたしゃこのもみじ邸のおかみをしているマオってババアさ。ラッセルはあたしの幼なじみで、この子も実の孫みたいなもんさね。へえ、そうだった。あ、そうそう、おばあちゃん、動力ポンプが壊れちゃったって。ああ、そうなんだよ。40年前の機械だし、そろそろ寿命なのかね。ま、いずれ買い替えるつもりだけど、とりあえず応急手当をしてほしいんだ。ティータ、できるかい？うん。よし、ポンプ小屋は村の広場から北に登った高台にあるからね。それじゃあよろしく頼んだよ。それじゃあ、さっき。へえ、これがポンプ装置か。昔のものとは思えないほど綺麗に手入れされているね。おじいちゃん、このポンプは毎年手入れしているみたいです。40年前オーブメントは全く知られていなくて、その便利さを知ってもらうために最初に作ったものだって聞きました。なるほど、そりゃ思い入れがあるわけだわ。そういうことならしっかりと修理しなくちゃね。はい。ま、そこに問題がないならスクリューと何かあったら私たちも手伝うけど。ああ、大丈夫ですよ。一人でなんとかなりますから。エステルさんたちは旅館でゆっくりしててください。キャビテーションと水撃作用、
それから、あ、掃除。やっぱり私たち、うん、ここはお言葉に甘えて旅館で待たせてもらおう。どうしたんだい？うん、修理を始めたわよ。そばにいたらかえって邪魔になりそうだったから、ここで待たせてもらうことにしちゃった。それが賢明かもしれないね。あの子はある意味ラッセル以上の天才だからね。天才、言われてみればそうかも。確かにあの年で中央工房の手伝いをしているなんて普通じゃ考えられませんからね。おまけによく気がつくし、けなげでいつも笑みを絶やさない。まあ機械いじりを始めるとすぐに熱中しちまうところはあるが、本当によくできた子だよ。でもね。どうしたの、おばあちゃん。いや、なんでもない。おい、モバさん。エド、戻ったのかい。すっとんきょうな顔して、一体何があったんだい。いや、そのちょっと聞きたいんだけど、あのオートから来た姉ちゃん、ちゃんと帰ってきているかい。オートから来た、ああ、昨日来たお客さんかい。散歩に行くとか言って出かけたきり帰ってないよ。やっぱそうか。まずったな。なんだい、村の中にいるんだろ。いや、その実はさっき村の出口であの姉ちゃんを見かけたんだ。なんか景色のいいところを探しに平原を散策するとか言って。平原を散策だって。魔獣もいるのにバカなこと。このすっとこどっこい、なんで止めなかったんだい。止めたってば。ただなんていうか、すごくマイペースな人だろ。こちらの言うことをどこまで真剣に考えているか後から心配になっちゃってさ。あの、ちょっといい？あ、なんだい？あれ、新しいお客さん？そのお客さんを出口で見かけたのはいつ頃ですか？いつ頃って、ちょうど昼時だったと思うよ。昼飯に帰るとこだったからね。昼時か。うん、なんとか追いつけそうね。急いで追いかけようか。え、私たちこう見えても遊撃、これから平原に出てそのお客、何、こりゃ頼もしい。頼んだぜじゃないだろう。まあいい、お客さんの安全の方が大。あんたたち、すまないけどよろしく頼んだよ。うん、任せて。それでは行ってきます。平原道って、そうだね、景色のいい場所を探してた。舗装された道から外れた場所にいる可能性が高そうだ。あっちゃー、まあいいや、とっとと探して連れ戻しましょう。
戦闘終了、先に進もう。戦闘終了。ツルツルだしで、何気にヘルシーで美味しそう。こんなことなら給料前借りして食べ放題しとくんだった。あなたたち、やっぱりドロシーさん、もう心配あります。どちら様でしたっけ。ガク、遊撃士協会のじゃあエステルちゃん、ヨシア君、こんな激しくやる気が。エステル来るよ。
まだ負けられないんだ。なんとか追っ払えたわね。エステル、気づいたかい？うん、峠の関所を襲った魔獣ね。どうしてこんなところにまで？わあ、すごいすごい、さすが遊撃士だね。しばらくぶりね、エステルちゃん、ヨシュア君。まさかこんなところで会えるとは思わなかったよ。これってもしかして運命の出会いっていうやつ？何の運命よ、何の。ところでドロシーさん、エルモの旅館に泊まっているお客さんってあなたですか？そうだけど、あれ、なんで知ってるの？あ、そうなんだ。何人事みたいに言ってんのよ。で、こんな街道の外れで一体何をしていたわけ？ちっちっち、そんなこともわからないの？クスクス、エステルちゃんもまだまだ洞察力が足りないな。ま、なんです？正解は今度の特集に使えそうな写真のネタを探してた。あ、ちなみにナイアル先輩にやれって言われた宿題なんだけどね。なるほど、仕事だったんです。だからってこんな場所でネタ探しをしなくても。ああ、もうなんか戦い以外で激しく疲れたような気がする。大丈夫？エステルちゃん、痛いの痛いの、とにけー。疲れさせた張本人が何を抜かしとるか。エステルにここまで突っ込まれる人も珍しいな。ねえエステル、とりあえずそろそろポンプの修理も終わっているかもしれない。そういうわけでドロシーも一緒に戻るわよ。まだ写真撮りたいのに。戻るわよ、エステルちゃん。まだ負けられないんだ。戦闘終了。湧き出してる。うわー、本当だ。どうやらポンプの修理が無事終わったみたいだね。ういー、これでやっと温泉に入る。もう思い残すことはない。そんな大げさな。ドロシーさんってそんなに温泉が好きなんですか？それ、なんといっても湯上がりに飲むフルーツ牛乳が最高なんだよね。それじゃあ私は早速温泉入ってくるから。あ、そうだ、エステルちゃん、さっきはありがとうね。危ないところを助けてくれて。あ、あのタイミングでお礼を言ってくるなんて、本当にもうピントがずれてるんだから。
ドロシーさんらしいね。それじゃあ僕たちはポンポゴ。あ、ソン・ティータちゃんがまだ残ってるかもしれないし。修理終わったみたいね。あ、エステルさん、ヨシュアさん、今ちょうど終わったとこです。ちゃんとお湯が送られているかまだ確認を。大丈夫、広場の井戸にお湯がちゃんと。結局何が原因だったの？ですね、ポンプ装置そのものは問題なかったんですけど、スクリューを回すクランク軸が腐食して折れちゃってたんです。防水効果のあるパーツと交換したからもう大丈夫ですよ。そっか、ご苦労様。それじゃあ旅館に戻っておかみさんに報告しようか。はい。ありがとうよ、ちゃんとポンプを修理してくれたみたいだね。いつもお世話になった。一丁前な口を叩くようになったじゃないか。それとあんたたちもさっきはご苦労さんだったね。何でも知り合いだったんだって。何かあったんですか？ちょっとした遊撃士の仕事が。あんたたちには本当にせお礼と言ってはなんだけど、今日は泊まって休んでおいき。え、いいの？私たち今夜泊まるっておじいちゃんに。ああ、心配いらないよ。さっきラッセルから連絡。こちらの作業は明日までかかるから、今夜はそっちに泊めてもらえってさ。おじいちゃんが？へえ、博士ってば気が。そういうことならお言葉に甘えてもいいかもね。ああ、遠慮は無用だよ。2階のゆずの間っていう部屋を用意したから、夕食までしばらくかかるから、それまで温泉に入ってるといい。食事前にお風呂？お風呂って普通寝る前に入るもんじゃないの？何言ってんだい、せっかくの温泉なんだよ。朝から晩まで一日中何遍も入るのが普通さね。ふふ、一日3回くらいは平気で入るかもしれないです。そういうものなんだ。お風呂は好きだけど、さすがにのぼせそうな気が。部屋に荷物を置いたら早速行ってみようか。東方風の内装がいい感じだね。魔王ばあちゃん、東方の生まれって言ってました。小さな頃家族と一緒にリベールに移住。この村はおばあちゃんと同じ東方系の人が結構いるんです。あ、だから村の雰囲気もちょっと変わった感じなんだ。これは食事も期待できそうかも。そうだね。でもせっかく勧められたから、その前に温泉に行ってみない？あ、そうね。ティータちゃん、私と一緒に入ろう。はい。荷物を置いたら早速出かけようか。さてと、邪魔な荷物も置いたし。あれ、温泉ってどこにあるの？あ、裏手にある離れがお風呂専用。奥には大きな露天風呂。露天風呂というと？へえ、なんだか面白そう。それじゃ。うわ、もうすっかり暗いわね。東方風の庭か、風流だね。あー、エステルちゃんたちだ。
れ、ドロシー？エステルちゃんたちもお風呂に入りに来たの？ここのお風呂はいいよ。広くてのんびりできるし、ちょっぴり湯に浸かりすぎて頭がクラクラしちゃったけど。私たちと別れてから今までずーっと入っていたの？そうだよ。はー、気持ちよかった。あれ、そこの女の子はなんか初めて見る顔。あ、はじめまして、ティータって言います。へえ、ティータちゃんか。私ドロシーっていうの。オートにある雑誌社のカメラマンをしてるんだ。カメラマン。それほどでも。あ、そうだ、エステルちゃんたちもこの旅館に泊まるんだよね。よかったらお食事一緒にしない？あ、いいかもね。僕たちが上がるまで待っていてもらえます？うん、フルーツ牛乳飲みながら待ってるよ。それじゃまた後で、ね、you